こんばんは。はじめまして。私の名前はレフィトゥイマリスカと申します。レフィと呼ばれています。1番、今まで寂しの時何をやっていますか？私は寂しの時、家族に電話をかけます。今まで辛かったことは何ですか？学校で勉強するとき、そばがなくしまいました。だから辛かったです。あなたはストレスの時何をしますか？私はストレスの時、散歩したり、いろいろな食べ物を食べたり、買い物したりします。一日に拝むは何回ですか？一日に5回拝むです。スポーツは何かやっていますか？バドミントンのスポーツが好きです。1週間に何回しますか？1週間に1回バドミントンをします。一人で住んでいることがありますか？私は一人で住んでいることがありません。料理を作れますか？はい、私は料理を作れます。何を作れますか？チャーハンを作れます。どうやって作れますか？まず、材料を準備して、例えば赤玉ねぎとか、ニンニクとか、唐辛子とか、卵とか、ご飯とか、塩とか、醤油です。そして材料をスープして油で炒めます。すぐに卵と塩と醤油を入れて、ご飯を入れて、まんべんなく混ぜます。それでチャーハンが出来上がります。あなたの夢は何ですか？私の夢は畑を買ってトマトの農家になりたいです。兄弟がいますか？はい、います。姉と弟と私です。仕事の経験がありますか？はい、あります。私はカルトスロにレストランで2019年から2021年まで店員の仕事をしました。なぜ辞めましたか？もっと勉強して日本で働くために仕事を辞めました。